不良その勝負服を見てある事実に気づいてしまった。に対するみんなの反応。いかにも地方のアイドルって感じでいいな。と先がギラギラしている勝負服。フリオーソ主人公感ある勝負服だな。船橋目線だと間違いなく主人公だもんな。格子柄の面子がスカートの模様で再現されてて嬉しい。可愛い系かつ主人公って感じする。なんかやけにシンプルっすね。フリオーソのスカートの四角は、地方馬が中央に遠征した時の枠番服モチーフかな。フリオーソなんというか普通だな。と先の赤星あるやん。頭の後ろ輪っかになってんのかこれ。上目にポニーテールして毛先部分を上に上げてるんじゃないかな。マントというかマフラーというか、装飾完全に多い時代のと先やん。フリオーソ勝負服まで主人公っぽいし、マジでダート路線フリオーソ主人公で何かやったりあるんじゃないかと思ってしまった。地方に触れるチャンスだし。2歳チャンピオンだしダービー馬だけど世代で1強じゃなくて、トップサバトンアンパサンドと3強だったから話作りやすそう。バーミリアンと金引きリーレバ完璧だな。あとボンネビルレコードも来たら中央に移籍した方と地方に残った方とで対比になりそう。船橋の偉大な先輩アジュディミツオを忘れんとってくだせー。フリオーソが追いかけた背中の一つだから。つまりフリオーソは戸崎の擬人か？同じ地方馬のうららとは視線となったジョッキーがいる違いがあるから、その勝負服が元になってるのか。実質戸崎啓太なのでは？顔の雰囲気というか目も戸崎っぽいから実質戸崎啓太。なるほどね。なんで似た構図あるんだよ。ちゃんとチェック柄入ってる。プラス100点。なんかスカート短くね？と思う。短いのは珍しくないはずなのになんでだ。いつかこのフリオーソちゃんみたい。制服だとモブっぽいと思ってたけど、勝負服で印象が変わるパターンはいろいろあったけど、フリオーソもそのパターンで正直すごい刺さった。なかなかいいな。青い部分が結構雰囲気と合う。思った以上に戸崎要素入れたな。やっぱり戸崎じゃないか。歓喜。この子ギラギラしてるね。星。ギラギラ。そういうことか。思ったより安城と先要素満載なのと、これまでと先の要素あるうまいなかったなーって。と先のお手馬で出てきそうなの意外と少ないからな。パッと思いつくのがストレートガールとソングラインで、あとは凄み効果でジェンティルどんなくらい。なんかどんどん凄みがすごいとか言いそうな雰囲気になってきたな。地方時代の代表的なお手馬に騎手服の要素入ってるの。好きなみな表現になるがめちゃくちゃエモくない？今年の目標は美容ですとか言いそう。女の子が言うのは普通すぎるな。フリオーソの秘密。実は美容に興味がある。なんか言葉が怪しいのは同じだから。これはギラついてる頃の戸崎。よく考えてみれば地方から中央に殴り込みしたの。安城要素にもなりうるから楽しみ。でリーディングジョッキーになった。ジェンティルドンナを見た時の感想。まあ実際の馬娘の姿見ればそういう反応になりますわな。あかんこのままだと中央と地方の違いがわからずに、船橋トレセンに入学したことになってまう。この子あの戸崎案件なん。地方時代の相棒だぞ。テスト学年再開で生徒会長になったのは君が初めてだよって言われるフリオーソ？戸崎には良い日とか面白いエピソード以外、なんかないのかよ。フリオーソの引退式で言うこと決めてたのに泣きすぎて言えなかった。シナリオ最終レースの後に絶対採用されるわこれ。戸崎エピソードを詰め込むとちょっと残念な子になるから、ほどほどにしてあげてよ。戸崎は競馬学校時代他の同期が脱走する中、一人だけ行かなかったり真面目な人間なんだ。言動が全部大真面目だから面白いんですが。あれ全部真面目に言ってるのが戸崎って感じするしおもろい。アベレージは高いし、信頼度は高いけど、ここぞという時にとんでもねえやらかしするのもあるからな。ジェンティルドンナが有馬記念を買った映像を見ながらドヤ顔するフリオーソが見られるんですか？
土佐木と似た枠の機種って意外と少ない。強いて言うなら、竹豊のおやつ食いながら竹豊に、豊さんも食べますって聞いたみゆきだと思うが、いかんせん黒の軍団だしな。思った以上に土佐木で俺は嬉しいよ。地方は馬主じゃなくて機種ごとの勝負服なんやっけ？これは凄みがすごいとかいうタイプ。もしかして船橋から中央トレセンに殴り込みって要素が土佐木なのか？船橋トレセン所属じゃないの悲しかったけど、土佐木要素ならわかる。交換留学生だから、席は船橋トレセンのはず。土佐木は結果だけ見たら大してギャンブルじゃないのに、道中のギャンブル感がえげつない。あと勝つときは無難に勝つのに負け方の芸術点が高い。勝つときはマジで痺れる勝ち方してくれるときもある、ソングラインの安田とか好き。まあ負けるときの負け方が擁護しようもないものが多いのも事実なんやけどな。誰が言ったか120点と40点を繰り返す平均80点。決め打ちタイプだから展開が当たったときとそうでないときの差がね。まあそれでリーディング争いできる位置にいるんだからやっぱり本物よ。今日の振り王祖さんはギラギラしてるね。まや、知らねえっつってんだろ。振り王祖、闘志あふれる敬語キャラだと八重野とかぶるから、差別化するために、天然ボケがひどい、方向に舵を切る可能性は高いな。極悪ダート3人組。ファルコ大したことないんか。まだ覚醒前だぞ。やっぱこの世代ほぼ同じ時期に生まれてたのバグでしょ。この世代の上も金引きリバーミリアンだぞ。一体この世代何があったんだってくらいの化け物しかいねえ。ダート戦国時代と言われてたゆえんよ。何この地獄みたいなメンツ。こんなんビコーペガサスになっちゃうよ。コパのリッキー。こんなヤバい先輩方と世代が被らなくてよかったコパー。お前もやばい定時。あんたもあんたで、被害者の会ができるレベルでダート界隈を暴れたやろがい。ファルコ、たる前、リッキー、という隙を生じぬ三段構え。この世代とリッキーたる前世代の両方に、顔を出してるアキュートが一番やばいかもしれない。長く走るとそういうつながりできていいよねってなる。長期現役勢同士でもなんかつながりあると面白そうだな。どことなくむっちゃんっぽいよな。口調や釣り目がそれっぽいよね。見た目はいかにもブライアンズタイム3区で地元愛アピールはオグリやタルマエを彷彿とさせるけど、フリオーソがだんだんトサキ本人に見えてきたわ。つまりフリオーソは実質トサキってこと？馬娘の解説動画も上げてるので他の動画もぜひ見てくださいのだ。ぜひ高評価チャンネル登録お願いしますなのだ。最後までご視聴ありがとうございましたのだ。